バーガリオンというバーで、バーガリオン、はい、修行したんですよ。西区にある。クラッシャーバンバンビーガーじゃないですよね。違います。ちなみに僕もハンバーガーいろいろ食うんですけど、はい、めっちゃうまいっす。ありがとうございます。最後の一口まで、飽きないし、旨味のその無限ループっていうか、ずっと旨味の無限ループ、すごいですね。すごいですね。刺激になります。刺激になります。僕も刺激になります。I was 27 だわ。わずです。はい、皆さんこんにちは。 This is summer。 お疲れ様、カンサマーです。話長くないと思ってるおっさん、実はかなり長い。よろしくお願いしますって俺のこと。今回なんですけれども、大阪市福島区下げすにあるフライボーイバーガーさんのパート2になります。今回はなぜオーナーの北村くんがフライボーイバーガーをスタートするに至ったのか、その経緯、そしてハンバーガーに込める熱い思いを語っていただいたので、そちらを見てみたいなというふうに思います。そしてこの動画を見た方も大阪に来ることがあったら連絡ください。ぜひ一緒にこの美味しいバーガーを食べに行こうと思います。それでは北村くんワールドへムーブオン。を使わず、そのビーフ 100% のパティに仕上げてます。普通はビーフ 100% じゃない、ないんですか。例えばなんかハンバーグとかやったら玉ねぎ入れたり。あ、はいはい。そう、それじゃなくてお肉と肉をこう、あの3部位に変えて、で食感出したりとか。わー、すごい技ですね。ちょっとジューシーに。あー、なんかそれも全部バランス考えて、配合して。なるほど。それは前のハンバーガー屋で学んだ技ですか。学びました。もう全部学んでるっすもん。そうなんだ。それはつなぎがあるんですか。いや、結構ハンバーガー屋さん、うん、みんなそれをやってるんですけど、うん、それがやっぱ、パティっていう。美味しい。肉感がすごい。あ、肉感が。あ、それ肉はどこでとか仕入れるところがあるんですね。そうです、肉屋さんで仕入れさせてもらって。肉屋仕入れて、はい、で、自分でカットして、はい、あの今日僕らが食ったハンバーガーだと、その肉は 何グラムぐらいですか。肉150、ちょっともうがっつり入れたんです。150入ってんねや。でも結構150入ってんねや。食べれるようにこう。じゃ、普通僕はタケルとかよう言うけど、タケルのあれ肉でも150ですから。それと同じ量が入ってるってことかな、ハンバーガーの中に。ニューラーパンとか。でも、ペロッと食べれる。いや、ペロッと食えましたね。そう。いや、ほんまに。それがめっちゃいいかなと思って。なぜその、ハンバーガーの店だったんですか。ハンバーガーってもう、まず、このタイプのハンバーガー、僕、結構知らんかったんですよ。19とか20歳ぐらいまで食べたことなくて、でその前働いたバーガリオンで食べたのがすごい衝撃強くて、こんな食べ物あるか、あとなんかフォルムとかも可愛いとか、食べ物の中でもこう見せられるじゃないですか。いいのありますね。そう、これめっちゃ可愛いじゃないですか。そういうところとかもどんどんハマっていきましたね。やっぱこうパンチ力とかうまっていう、うまが強かったですね。なるほど。食べ物から見せられちゃったわけですね。そうですね。その食べた日に働かしてくださいって言ったの。へえ。うますぎて。あ、すごい。すごいよ。でもそういう話早めに。なかなかの。後半伸びてくるタイプ。後半伸びてくるタイプ。働いてて見せられたじゃなくて、見せられたから働いたんですか。違う、俺ら全部逆と思ってたよ。逆と思ってました。なんで全然この日に知らん買って、たまたま食べに行った。ほんまにたまたま、なんかちょっとスケボーしててその時ちょっとお腹減るかなって、たまたま座りとかに入って。そ、当時仕事されてたんですか。当時仕事をカフェ、カフェしてる。はい、バリスタ。で、めっ
ちゃ美味しかった。ほんで食べて、それ1回目の時に言ったの？1回目ですね。食べてる途中に、会計の時に、はい、いきなりお客さんで、はい、いくらですとかで払う時に何て言ったんですか？働かしがそれは、でもそれは、店長にたまたま、その日社長って、あ、社長いたんや、面接、アプリ消させてもらったそう。絵本で採用されて、なかなかの話やね。なんで序盤に持ってこなかったの？これ僕、はい、それしかしたことないですね、多分。普通、あ、まあ、それしかは言い過ぎか。でも前、その働いてたカフェもそうやったんで、ん、そこのカフェで働いてるところの時も、留学から帰ってきて、留学行ってて、帰ってきて、エスプレッソマシン見つけて、で、働かしがさ、そんなばっかりエスプレッソマシンに魅了されたんですか？魅了されてすげえ、すごいね。だからコーヒーとかも、そうそう、はい、でもこのコーヒーはフライボーイコーヒーでしょ？は、また別の、あ、そう、コーヒースポット、コーヒースポットってとこで移動してもらって、作ってんねや。作ってもらって、うちで入れてるって。ああ、なるほど、なるほど。こいつだからどこにでもあるコーヒー入れてほしい。なるほど。通りで。通りで分かってんな。通りで分かってんな。もう溶けてしもとるけど。なるほど。で、今、コーヒーとハンバーガーですね。すごい、面白いね。見せられたんですね。その基準に弟子入りしたんですよね。そうですね。行動力と実際の伝わりですね。すごいね。なんで好きな場所で好きなもの全部詰め込んで、それのビルはやってるんです。素晴らしい。感動しました。味もそうですけど。いや、すごいすごい。やってもらいましたけど、はい、フーライボーイこと、フライボーイのオーナーの来てもらいました。お名前も北村です。あ、北村さん、どうもよろしくお願いします。お願いします。バイバイ。で、ところね、はい、お店いつからやってはるんですか？去年の2月22日にオープンして、まさにコロナと一緒にオープンされて。そうです、もうすごいタイミングでオープンしましたね。コロナがちょっとなんか中国で流行り始めたことですね。で、この店のオープンのなんかいきさつとかどんな感じなんですか？そうですね、ここが地元で、で、地元でお店したいって思ってて、で、まあ、25でお店したいなってなんか思ってて。25歳で、はい、で、それに目標を向けて動いてて、で、ちょうど35年ぐらいやってた喫茶店ですよね、ここが。はい、が閉店するってなって、で、ここでやりたいと思って。もともとハンバーガーとかやってたんですか？もともとハンバーガー、やってました。バーガリオンというバーで。バーガリオン、はい、修行したんですよ。飯食いながら。クラッシュはバンバンビガブじゃないですよね。え、違います、違います。バーガリオンね。バーガリオン、はい。どれくらいやってたんですか？でも1年半くらい。あとはコーヒー屋さんにずっと勤めてましたね。なんでそれ1年半でハンバーガーショップやろうと思ったんですか？一番なんで、なんで、まあでもコーヒー屋さん4年ぐらい働いて、もうタイミング来たな。いや、でもバーガーはこれそこのバーガーに似てるってこと、それともオリジナルなんですか？そこのバーガー屋さんに教えてもらって作ってるんで、まあでも違うんですね、味は。ちなみに僕もハンバーガーいろいろ食うんですけど、はい、めっちゃうまいっす。ありがとうございます。めちゃくちゃ、めちゃくちゃ嬉しいです。もうハンバーガーの言葉から考えて、分かってきたので。すごい。でも1年半、逆にはその修行っぽいのは1年半ぐらいしかしてないんですね。そうです、修行っていうか、そうですね、お店やってると毎日ハンバーガー作って、接
で、いろんなバーガーも食いに行ったりするんですか。あ、はい。なるほどね。お店する前は自由ハンバーガー、うん、結構行きましたけど、まだまだ行けてないとこもあるし、うん、そうですね、ずっとハンバーガーですね、頭の中は。なんか、ここ二人は愛知県から来たんですけど、はい、愛知県が宮古島、沖縄のね、はい、大阪の宮古島じゃなくて、はい、そこに、で、ダグズバーガーで送ったんですよ。行ったことあります、ダグズバーガーで。いや、沖縄は行ったことないですね。愛知県にもあるんですね、ダブズバーガー。愛知県ですか。にもあるし、大阪にはないのかな。ない。なるほど、ね。うん、そこはバーガーがすごいうまいと。いろんなバーガー通なんですよ。あ、そうなんですね。厳しい目で、かなり厳しい目で、うん、どうでしたか、バーガー通の舞台は今日。うまいっす。うまい。うまいっす。本当に美味しいっす。あ、うん、ありがとうございます。本当に美味しい。ちょっとお店も見てる方々にちょっと告知というか、リアルをお願いします。あと、はい、まず、はい、福島区草木市っていう、はい、あの住宅街の中にポツンとあるんですけど、大体草木市ってほとんどの人間読まれないからね、あれ。あ、そうですか。いや、でも素人読めないです。あ、ね、道路のローってあるやん、上の。その下に鳥って書くんですよ、和紙みたいな。そうそう、みんな和紙って言ってたから。山水辺に九州の州を横につけて詐欺すなんて読まれへんね。そうですね、そうか、そうですね。地元やから、地元やから。詐欺すにあるハンバーガー屋さんなんですけど、まあ、うん、すごい街自体がすごい、うん、居心地のいいなんか時間が流れている街 で、はい、ですごい住宅街の中にひっそりやってるんですけど、はい、でそこでまあ、うん、こうやってしっかり本格的なハンバーガー、うん、本格的やね、マジで、うん、マジで本格的に食べれるバーガーをやってるんで、うんうん、まあ、んゆっくり死んできてほしいなと思ってます。すごい、ほんまにうまかったです。いや、ありがとうございます、うん、で近くにあの銭湯、街の銭湯とか、はい、すごい海で、何、道路銭湯ですか。どこですか。八坂って言ったら昨日見ひんかったけど昨日見ひんかった。今日4人も動員してんのに、すいません、僕今日来ますよ、うん、そんなね、ガスあのどこ行ってたんですか、昨日。昨日は水木なんで、うん、違うとこ行ってたんですか。違うんですよ、宣伝しに。じゃあ僕も明日ドムドムバーガー行きます。うちのハンバーガーの、はい、あの特徴っていうか、はい、もうとりあえず僕が一番考えてるのはバランス、うんうん、ほんまに食べやすい、最後の一口まで、うん、飽きないし、うん、こう旨味のその無限ループっていうか、ずっと旨味の無限ループ、うまいうまいうまいってなる、ちょうどいい、うんうん、メモしてる、メモしてる、そう、そういうぐらいにちょうど設定して作った、うん、で、うん、ふわふわのバンズにしてて、こう、うん、食べやすさも食べやすいね、はい、考えて、うん、結構崩れちゃったりしたら、うん、味わい変わってきたりとかするんじゃないかな。いや、意外と食べやすかった。そう、意外と、なんか、傘はバッて大きく見えるんですけど、うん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 、包んで食べたら意外と、うんうん、で、お肉もあのハンドチョップの下部分も入れてあるので、その程よい歯ごたえ。ハンズチョップ、ハンドチョップ、何て言いますか、それ。あの包丁でこう、うん、細かくミンチしていく感じなんで、へぇ、歯ごたえがして旨味のそこにじわーって出て、うん、っていう、そうですね、バランスが本当に、すごい考えて。これバーガーは何種類あるんですか。バーガー16ぐらい。それにメニューに載ってない、なんかその、うん、マンスリーとか回したら、そうですね、なもうフライボーイ自ら考案のメニューですか。そうですね、うんうん、じゃあ今日の僕が食べたアボカドチーズバーガー、はい、まあ、どういうコンセプトで生まれたんですか。アボカドチーズバーガーのコンセプト、うん、まあ、結構どこのバーガー屋さんにも、うん、定番じゃ定番なんですけど、うんうん、やっぱあの女性とかにも食べてもらいたいなと思って、ハンバーガーしっかり、うんうんうん、で、うん、アボカドを挟んだらヘルシーに、そう、ヘルシーで、うん、ちょっと罪悪感ないっていうか、うん、なるほど、うん、そう、いいんじゃないかな、うん、結構しますね。カズマが頼んだのなんやった。テリヤキエッグチーズ、エッグチーズ、これもめっちゃ大好きですね、なんかこれ人気する、人気、あとこう、うん、逆
きな味やし、うんうん、がっつり食べれる。あと2個はいけるって言いました。あ、もういけます、ね、なるほどですね、なるほどですね。あとは彼女はそのポパイバーガー、ほうれん草とベーコン、うん、結構パワフルバーガー、うん、がっつりだからポパイっていうね。そうですね、なるほど、ほうれん草が、うんうん、パワフルバーガーですね。パワフル、結構こうなんか頼んでなってるので、うんうん、もらえるかなと。ちなみに僕ら昨日夜中の3時まで買ってました、はい、あ、そうですか。サウナの後居酒屋行きました。餃子を餃子を夜5時まで入ってるんですよね。へぇ、うん、で、ご飯があるそうですね。だからまあ2時でよかったですけど。で、原くん振ったのは何バーガーでした？モッツァレラ。モッツァレラ、はい、これはどういうバーガーですか？モッツァレラチーズを使ったバーガー。うんうんうん、一番ぐらい人気ですね。あ、そうなんや。なんかめっちゃここ最近よく出てる。多分見た目とかもすごいトロトロに溶かして提供するんで、そのすごい見た目からしてめっちゃ美味しそうに。あー、すごいですね。あ、これね。おー、すげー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 。うんうん、わかりました。そしたら、ぜひまた皆さんこれでね、来られることは方もね、はい、フライボーリーお兄さん、お願いします。同い年です。同い年、和馬さんと27、27です。すごいですね。すごいですね。刺激になりますね。刺激になります。僕も刺激になります。I was 27だわ。僕もワズです。はい、ということで今日はね、フライボーイさんからお届けしました。ありがとうございます、はい、ありがとうございました。そしたらまたチャンネル登録と高評価といいねくださいよ。で、最後してるぐらいで閉じるか。あ、してますよ。何してるか、何て閉じるんですか。え、いつも言ってるやつですか。はい、あの、アディオスです。あー、そうそうそう、はい、おー、それではって言って、俺がまたカンさんまた会う日までって言ったらアディオスですよ。あ、はい、はい、今日はでは、フライボーイさんの美味しいハンバーガーをいただきました。それではまたカンさんまた会う日まで、アディオス。